お父さん、お母さん、私が特攻隊員と分かって随分驚かれたことと思います。あらかじめ私の命は亡き者と覚悟されておられたことと思いますが、それでも私が戦死することが確実となれば、改めて私について未練のような情も起こり、なかなか諦めもつかぬことと思います。なるほど、私は小泉の家にとって大切な人間であったに違いありません。お父さんやお母さんの希望も多く私にかかっていたことでしょう。散々お父さんお母さんのお世話になって大きくしていただいた。私にはそれがよくわかります。しかしお父さんお母さん、今日本はまさに存亡の時にあります。米国はその兵力のほとんど大部分を集中をして沖縄に侵攻してきました。これに対して日本もその全兵力を傾けてこの撃滅を期しているのです。そしてあらゆる点において困難な状況のもとにこの戦局を打開し、一大攻勢に転ずるにはその方法はただ一つ、特攻による他はなくなったのです。この沖縄決戦に集中してきた敵大機動部隊の大部を葬り得たら、その時こそ日本の勝利は疑いありません。要言すれば勝敗の一大神機はこの沖縄決戦にあるのです。この時にあたり日本を救う道が特攻以外になかったとしたら、お父さんやお母さんはいかなる道を取られますか。言うまでもなく光栄ある特攻隊員の一員となられて祖国日本のために立たれると思います。私の選んだ道がすなわちこれです。何も私がやらなくても特攻隊員となる搭乗員はいくらでもいるだろうにと考える人もあるかもしれません。だがそういう考え方は私の心が許しません。この先行遂行に一体何万の尊い人命が失われたことでしょう。これら靖国の神々の前にも、そして幾多の困苦と戦いつつ生涯に関東している人々に対しても絶対かかる私的な考えは許されません。俺がやらなくて誰がやるか。おのおのがこの気持ちでいなかったら日本は絶対に負けると言っても決して過言ではありません。そして国が敗れて何の忠がありましょうか。七世報告の決意を果たすべき時は今、まさにこの一時にかかっているのです。お父さんお母さん、私を失われることは悲しいことでしょうが、このような事情をよくお考えになってください。そしてこの決戦の一つの力に自分の子がなった光栄に思いを及ぼしてください。このようなことを申すのは私の老婆心であるかもしれません。だがいざ本当に息子が死んだとなると、新たな悲しみが起きるのではないか。そしてまた体の弱いお母さんなどご病気になられるのではないか。もちろんそんなことはないでしょうとは思いますが、と思ってあえて筆を取りました。親友の世立も不幸にも特攻訓練中に戦死しました。しかし目的を果たさなかったといっても、世立は立派に信念の道をまっすぐに進みました。その忠節は立派に果たされたと言っても良いと思います。世立の道は我が道であり、世立の分も一緒に私が果たす覚悟でおります。富田も中村もやがて私らと同じ道を進んで行きます。夜も更けてきました。この辺りで筆を止めましょう。敵 B29 の落とした爆弾で屋根に穴が開き、そこから霧雨が降り込んでいます。ではお父さんお母さん、先立つ不幸を許してください。茂木、由紀子、つや子、忠男へ。今改めて何も言うことはないが、お前たちも分別の行く年頃だ。俺が何も言わなくても、お前たちは自らがいかにすべきかがわかると思う。どうか兄に代わってご両親様に紅葉を尽くしてくれ。
それから姉さんによろしく。小泉幸三、神風特攻第五昭和隊、昭和20年4月29日、沖縄東方海面において戦死、22歳。